大切な、ご自宅や、ご先祖代々の土地を手放された、方々の、無念も、胸に、深く刻ませていただきます。とにかく復興再生度、しっかり活用していくということが大事だと思っております。昨日、福島県双葉町の帰還困難区域を訪れ、農地などを視察した高市総理。大熊町と双葉町に整備された中間貯蔵施設では、福島第一原発の事故に伴い発生した除染土の保管状況などを確認しました。除染土については、2045年までに福島県外で最終処分することが法律で定められていて、政府は2030年頃から最終処分に向けた候補地の選定や調査を始めることにしています。